動画を見ていただいてありがとうございます。また今日から動画を撮っていこうと思います。車検が切れてたんで今日通してきました。で、久しぶりに、純正シートと純正サイドカバー、純正テールに戻して今日はちょっと乗りました。で、久しぶりに乗ったので、そのせっかくついでなので、チェーンの掃除と、ギア、ペダルのところの、掃除、まあ、これは定期的にやってるんですけれど、それとスプロケカバーの中の汚れ取り、これが結構重要で、で僕が勝手に思ってるんですけど、それがこうチェーンを少しでも長く、使えるようにするために大事なことかなと思ってます。それで今は純正シートと純正のステップと純正ハンドル、これ、CBR400F の純正ハンドルですね、がついてるんですけど、やっぱ純正が一番乗りやすいなっていうのは感じます。久しぶりに純正シートで乗ったんですけど、やっぱりこう目線がすごい高くなるんで、乗りやすいっていうのがありますね。で、 CBR400F のハンドルって言った理由としては、エンデュランスと F って少しハンドルが違くて、このバーエンドか、バーエンドの大きさが違います。エンデュランスのバーエンドを F のハンドルにはつけることができない。ハンドルウェイトがおそらく違うので、そういったところでつかないのかなと思います。買うときは、バーエンドの大きさを確認して、エンデュランスなのか F タイプ、 F のハンドルなのかっていうのを見分けたらいいかなと、まあ、いずれそれもなんか動画で短編でいいので出せたらいいかなと思ってます。で、まあこの純正のギアチェンジペダル、これも1型と2型、もちろんあのフォーミュラ3、F3 で3種類あります。これが、1型ですね。で、この受けるところにストッパーがついてるのが1型ですね。ついてないのが2型になります。あとは K 教習者用のやつもあるんで、それもなんかいつか動画にできたらなと思います。じゃあまずはですね、さっき走ったばっかりでチェーンが温まってるので、先にチェーンの掃除からやっていこうと思います。これは純正のスプロケットを僕は使ってます。リアが47丁で前が15丁だったと思うんですけれども、もし間違ってたらすいません。まあこれが一番こう先輩に聞いて、鉄で一番こうすり減りにくいって聞いたので、まああんまお金をかけたくないなとそこら辺には思って、で一応2、3個ストックで買ってますね。なんかインスタですごいこうマニアな人がいて、いつも僕はその人から買うと安心なので、その方からいつも買わしてもらってます。チェーンの方の掃除をしていこうと思います。僕は、これが正しいとか正しくないとかは分からないですけど、僕は今してるのは、走った後にまあ温まってるうちにこうチェーンを拭いていくっていう作業をやってます。まあちょっとこれさっき少し拭いてたんで、今また動画用で拭き直してるんですけど、昔は結構チェーンクリーナーを使って拭いて、でチェーングリスもこう塗ってたんですけど、まあダメとかではないんでしょうけれど、こうすごいど素人すぎたというか、すごい考えが浅はかすぎたのか、チェーングリスをいっぱい塗っとけば、あのこうジャラジャラ音みたいなのがすごいこう取れて、滑りも良くなっていいのかなって思ってたんですけど、どうやらなんかまあこう塗りすぎてたみたいで、まあ一応軽く拭いては拭き取ってはいたんですけど、それがこうすごい道路の砂利とかホコリをこう溜め込んでしまう原因、まあ、そこにこうこびりつかせてしまう原因になってたみたいで、だから結局チェーンの
シールがすぐにやられちゃって、なんか結構手入れしてたのになんかダメだったというか、まあ、手入れの仕方が間違ってたっていう。で調べるとなんかあんまりこう塗らなくていいみたいな、結局このなんでしょうね、オイルシールか、オイルシールで密閉されてるから、この中には結局外からいくら吹き付けても中の動きに影響はないよっていうのが書いてあって、ただまあやっぱりどうしてもそのこういうスプロケットとかのところで接点とかでどうしても摩擦が起こるので、そういうところに対してはやっぱりこうオイルによる潤滑が必要なので、まあこう綺麗に拭き取った後にちょっとこう軽く薄くタオルを綺麗なタオルにつけてもう一回こう表面を錆びさせないようにというのと、ちょっとだけ潤滑させるようにしてます、塗っていきます。で結構こっちの中の方を僕が無視してて、この中って結構すごい汚れがたまるんですよね。で一回僕インスタに写真で載したことあるんですけれど、すごいその時汚れてて、まあやっぱそこのこの中でそのさっき言ったオイルとかオイルについた砂利がこの中に飛び散って、でやっぱりこう汚れてやられてたのかなって思います。なんで今からちょっと久しぶりにここを開けていこうと思います、はい、では外したので中身を見ていこうと思います。中がこんな感じですね。結構頻繁に掃除してるつもりなんですけど、やっぱりこういう感じで見えるか、こういう感じで汚れが内側について、こういうのがこうすごい溜まってくると、ここの中でチェーンのシールを傷める原因になってしまうのかなって思ってます。ちょこちょこやってるんでまだマシな方かなとは思うんですけど、やっぱりもう汚れが溜まり始めてる感じはありますね。で本来ここはメッキの部品じゃないんですけど、バイク屋さんがオーバーホールした時に、まあ、こうメッキの方が掃除しやすいんじゃないっていうことで、あ、まあ僕もそう思ったんで、ここはメッキにしてもらいました。シールはゴム系なのでパーツクリーナーとかは使わずに、こういう感じでもう直接拭いていきます。一応これスプロケットもさっきお話したようにフロントが15だったですかね、2型のものがついてます。1型と2型で、スプロケットの調数と、チェーンが確か1型が106リンクの2型が108リンクだったと思うんで、もし、スプロケットとチェーンで1型2型の仕様を変更される際はそこを気をつけ、あ、ご自身で変えられる場合はそこを気をつけられたらいいかなって思います。ここですね、このメッキの部品の裏のとこにすごい汚れがたまりやすいので、そこをちょっと今から掃除していこうと思います。ちょっと取りっぱなしじゃ、しにくいので一回ここは動画を止めます。裏にはですね、やっぱこんな感じで汚れが結構溜まってましたね。で、ある程度、拭いて汚れもだいぶ取れたので閉じていこうかなと思います。こんな感じですね。で、言い忘れたんですけれど、この名前は何ていうのか分かんないですけど、このメッキにしてる部品ってこの上のところで止まってるので、緩めてこの中を掃除した後は最後全部つけた後にもう一回上を締め直すのを忘れないようにしたらいいかなと思います。でこのボルトなんですけど、若干長さが違うくて1本だけ少し長いんですよね。でそれがこの左側のところのにつくやつなんですけど、僕がよくやらかすんですけど、こういうふうに外した時に、まあ、上とか左とか右みたいなふうに配置をちゃんと決めてたら後から分かりにくくなるので、それがまあおすすめかなと思います。あとチェーンはこう走ってきた後とかに掃除した方が温まってるんで汚れが取れやすいんですけど、
ちょっと異常に暑いのでやけどにはちょっと気をつけられてください。はい、で今スプロ系カバーをつけ終わったので、まあチェーンはあと最後表面にオイルを塗って終わりでいいかなと思います。次にこのギアのシフトペダルの可動部を掃除していこうと思います。じゃあここを緩めていきます。こういうのもですね、その一緒に乗ってるバイクに乗ってる先輩たちに教えてもらったんですけど、結構こんなちょっとしたことなんですけど、やっぱ全然やっておくと乗る時のギアの入り方とかが全然違うので、ぜひやってみてください。こんな感じになってますね。ちょっと映りがこんな風になってて、でまずいつもここにグリスアップと、まあ、この中にグリスアップをするんですけど、まずはこの表面についてるグリスを取っていきます。でまあもうこれはシールも何もないので、パンツクリーナーでも吹きかけて掃除します。で一応この中にもグリスがついてるので、これも掃除していきます。でまあだいぶ取れたかなと思うんで、取れたのでここにグリスを塗っていきます。でグリスは何でもいいと思うんですけど、一応僕は先輩に勧められたんでこのゾイルのグリスを使ってます。でもう適当にグリスをつけてもらって、であとはこんな風に全体的に塗っておいたら、あとはこれをつけるだけですね。で少しこうはみ出した分とかに関しては拭いた方が汚れがつきにくいのでいいかなと思います。一応こういうでこういう部品も汚れてるので、汚れを取ってからつけていきます。ここですね。でこれをつけます。で閉めます。まあ結構軽くですぐ閉まるんで、あとはまあちょっとペダルを拭いたりして、これでシフトペダルの手入れは終わりかなと。はい、それでは今日の動画はこれで終わっていこうと思います。また近々動画を撮って上げていこうと思いますので、よかったらまた見てください。動画を見ていただいてありがとうございました。